どうもおはようからこんばんは、殿でござる。信長の野望新生パワーアップキット今川編、続きをやっていきましょう。55年1月になりました。今回は美濃を攻めていこうと思います。斉藤家に関しては、ここは取り潰すわ、道さん使ってみたいなっていうのもあるんですよ。なかなか優秀な武将も斉藤家多い中で、明智光秀か。前回の尼子編でよく使った武将とかは、そこまで使いたくはないかなってところもあるんですよ。信長さんももうここまで追い込まれて、信長どうしようか、ずっと追放しまくろうか、ずっと追放して信長さんがどうなるかっていうのも、これもなかなか面白いと思う。ひとまずは武将とか、振り分けて、風魔小太郎も今回使っていきたいから、亀山に置きまして、ここはちょっと出兵は難しいか、米も不足っていうほどでもないな。氏真は長島に置いた。北条家もな、氏康だけは使って、綱重は軍団長とか、よそにやってもいいし、今のところはその手持ちの武将っていうのも今年になって新たに加わった武将とかもいるんですよ。行高は育成中で、木下秀長が、関東の方の朝比奈康義、あっちの方にいたんですよ。なんでこっちに戻して、で松平元康くんがついに、元服でもまだ14なんで、元服ではないか、とか出たり、あとは井伊直虎ちゃんとか、あとは、直親さんも来て、で、ちょっとうさんくさい穴山も、この辺も育てて使っていこうかなって思うんですよ。いいですね。で、さらに、足利家も実は同盟。同盟は組んではいるものの、今川の、氏真と、足利葵ちゃん、婚姻させて同盟を組みました。どうだろう、64年ぐらいか、吉田さん亡くなるの。そこまでそこに至るまでで、ね、10年近くあったらもうこの辺とか行けそうだから、足利家は、しばらくは泳がせておく。存続はするでしょうね。じゃあ準備。おお、農地開墾。いやー、使いたい武将って言ったら、8っすか。この6はぜひとも使いたいから、お金貯めて取り込みしたいな、川波衆。農地開墾お金足らず。で、里見さんと元気にしてる。前置きはいらぬ。もうせ。へえ、婚姻もいけるのか。婚姻いっとこうか。こっちは姫様入れと、つゆちゃんいたっけ全然覚えてないな随所院と、義弘か。この時期ぐらいなんですよ、高宗寸三国同盟って。それが叶わないものの、じゃあ北条の代わりに里見に嫁いでもらうということで、26歳。互いに支え合おうぞ。もうちょい喜んで顔を喜んでほしいな。もうこの睨みつけている顔って怖いですよね。ほころんでもうにっこりしてほしい。それでも親善で外交のポイントを上げておきましょう。朝廷工作もしております。で、節妻が病なんですよ。今年亡くなるからな。久野さんか。足利家にも行っている人もいるし、じゃあ、久野さん任せましょうか。取り次ぎ部署いたんだ。じゃあ、そのまま任せて、久野さんは朝廷工作。よしよし、婚姻同盟組んだんだったら、外交費用とかも、切磋、はかなくも、黄泉へ旅立たれました。いや、長きに間ご苦労であった。本来イベントで死ぬけれども、今川家はここまで大きくなっているから、イベントは起きません。切磋、安心していってくれ。お許しいただきたく。関口。
ここからはもう先生なしではあっても、お、水野信元、やりきってみせます。水野さんもグラフィック変わっているかな。ほ、あとは破壊、いかがですかな。少し難しい、雪鷹の知略で難しいし、お金も結構かかりますね。でやっておきたいのが領内諸作の国衆取り込みで、川波衆展開、やりきってみせまする。よし、これで小六が入る。二人って言っていたから、あとは前のか。でさらに農地開墾、慎んで受けたまわります。さあでは稲葉山を攻める準備をしよう。すまぬ真似をいたしました。何？氏康調子悪いですね。およ。鳥羽城奪還か。考えがあるんだ。よく恩国東洋って飛騨行くんだよな。なんかあんまりね、飛騨いい武将っていないしさ、エマちゃんとか海陸模城のあの人。考えがあります。引き抜きって誰？武田家、星中、遂行いたします。着手しようか。北畑も頑張っていますね。鈴木は、まあ、この辺ぐるりと言ってしまうとかなり遠回りになるし、今ここで筒井を攻めているのか。それでここまで防衛に回す余裕がないと。お、どうした？斉藤家と武田、ちょっと進んでいるな。おぶさん、上機嫌だわい。じゃあ水野さんは引き抜きますよ。いかがですかな。長野成政、調略もいけるんですね。弁解もございません。のりまさ、よもの家、天子家により滅亡。天子だんだん強大になってきたな。前回見た時は毛利家といい兵力だったんですが、勢力図的にはだいぶ天子が上か。誰も三好にちょっかいは出そうとはしないか。てか北畑さん、あの後ろ織田家狙われていますよ。何？酒井忠次、戦上手って言ってもあんた動いてないじゃん。かたじけない。岡部、ついに帰ろうか。感謝いたす。岡部は表情集にすると なんだろう。ちょっと見てみよう。治水奉行なんだ、当時の奉行。なんか観光案内とか、そういうなんか部署があったら笠原さん行かせそうですね。伊能さんがね、筆頭家老。じゃあ攻めていきますか。出陣目標は稲葉山にしております。いや、小六は今取り込んでいるところだからダメ。近場ももういらんか。で分散。わしに従え。さあ進軍開始。吉本さんは安城にいて、ここ発展やれば太樹寺行けるから、今頑張っています。よろしいですかな。何？どこかの土地を任せてほしいと。つつじが先でいいんだ。星名さん、高藤とかこっちの方がいいんじゃ。あ、出陣中ね。だからやむなしとつつじが先か。武勇高いですし、そうそう、あの安吉、武勇高い武将欲しがっていたでしょ。だったらここら辺に置いて、あんたの能力の底上げ。じゃあ世田谷20年喜んでくれるんだ。中世青だって。ありがたく存ずる。貴殿を主と仰ぎましょう。
吉本さんの力にはならない、あんた朝比奈さんのところ、これで朝比奈さん満足してくれるでしょう。ほや、まあ誰も出兵しないと、三方向から行きたいですね。宇治安ちょっと出てくれ、このルートからこう行ってこう城攻めと行くぞ。そうだな、綱重もつけましょうか。城攻めよ、いざ出陣。そこを攻めるんだったら割とガチらないとね。城攻めは良き策かと。国衆は引かすよ。岡部も後から来るんだったらここら辺と合流できるかな。まあまあ国衆出しちゃっているな。ご命令とあらば。よし。おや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 。我が主のため力を尽くす。危機感を察してか向かってきますね。あ、風魔さん結局私出しちゃってるな。まあ、こっちが攻められる心配はないかな。攻城戦か。そうですよね。そこはちょっと待って、一旦野戦か。戦となる。武人を始める。ふむ、相手は安藤盛成か。城主にするんだったらアンディよりかは稲葉イテスとか、あっちの方がいいのにな。稲葉はあれか、前の野戦で敗れたからちょっと謹慎食らってるみたいな感じで城主外されているのかな。じゃあ風魔さん左翼から裏手に回り込んでもらいましょう。お、織田信友か。はっ、氏真がいる。氏真がいるならば、そうだな、相手は安藤ごときだから、お前が総大将となって采配してみよう。いや、もちろんお前前線だよ。獅子は我が子を谷の底に落として、教育するという。氏真は多分登ってこれない。みんな、要所を取るぞ。要所を綱重が取ったことになってる。上機嫌だわい。その顔なんだろう。はあ、国衆か。こちらに。さあ、こいつを食らっても生きていられるか。騎馬隊行くぞ。信友さんは、まあ、そうだな、城主にして20年ぐらいしていたっけな。だからなかなか外せれないんですよね。みんな要所を取るぞ。国衆素晴らしい。もうみんなそこ固まりすぎ。押しております。氏真もなんかみんなが行くから私も行くみたいなノリでしょう。ダメダメ、秀光ぐらいは戦ってくれ。お命令を。敵を攻め立てん。五分の戦にござる。どう能力、あ、強いですね。家臣が優秀だからか。あ、大丈夫大丈夫。急ぐぞ、要所を取らねば。押しておりますぞ。終わりにしてやる。鉄砲撃たれている。いざ我が部をこの戦場に示さん。勝機ですぞ。おいおい、国衆には構うな。仕方がないの。ならば宇治安で背後を取ってやろう。敵を叩くぞ。
まあ、そこをしているうちに軒口が落ちそうだな。見せてやろうぞ。さあこいつを食らっても生きていられるか。では軒口潰しのウドの長テル。皆の者、退路を塞ぐぞ。さあ退路を塞ぎました。いざ我が部をこの。そして強撃。助政さんはやることないかな。やったぞ。あらあら、いいでしょう。この後稲葉山攻めが控えているから、兵力の損失は極力は避けよう。要守備の戦働きであったぞ。あー、もういいところなのに要守備って言っちゃう。なんて言っているのか本当わかんないな。要守備の戦働き。我が部名どこまでも響け。よし、これで通行しやすくなってはない。軍の制圧全然できませんね。弱者と侮っている。なびく様子なし。どこをどう見たら弱者と侮れるの。光秀来ている。ここら辺の部隊は、じゃあちょっとこの辺を襲ってみようか。敵を蹴散らすぞ。ちょ、朝比奈さんもいるから出すこともできますよ。ほらほら、やっぱりあの海陸模城の内ヶ島さんじゃん。忠節を尽くしますぞ。喜ばしいですな。春日山は本当調略浮きまくりだな。直盛と明智光秀。原さんも調略したから、ちょっと援護を向かわせようか。でももう甲状腺かなんですよ。でようやく今になって高松が出てきた。6部隊。ああ、まだ宇治安たちが到着していない。では虎種、こっちの足止めだいぶ回り込むね。ついた。あ、でいろんなことができますね。適量威圧、利関係、足なと伊達。面白そうだ。焼き打ち、あ、大仙道か。北条の援護もできそう。北条じゃない、里見の援護もできそうではある。広域の流言。あ、光秀になるのか。向こうにはまだ足りぬ。いいねいいね、78000。では行こう父さん。息子は助けてくれないみたいだな。果たして本当にあなたの息子かな。わあ硬そう。三方向から行くが、一方の部隊数がちょっと足らないか。こっちのウドノと風魔。やり兵構え。ルート、あ、ルートも本当限られていますね。逆にこっちかは何の意味があるんだろう。あ、このルートもあったと。さあこいつを食らっても生きていられるか。今よ、我が先鋒を見せてやろうぞ。大垣方面から来るルートは一方しかないから、ちょっと厳しいか。あらあら、池田恒興。稲は一徹。こいつを食らっても生きていられるか。好機ですな。皆の者、我らの力を今こそ見せる時ぞ。そんなルート通るのか。不動の下地はまだか。ここ抜くの厳しいかな。攻めるぞ。我が前に立ち塞がる者らよ、
砕け散る。まあ、強撃は狙おうとはしていますよ。それ。いざ、我が部をこの戦場に示さん。兵力減少のダメージそこまでか、1割ぐらい。相模の獅子が行くぞ。ただ我の向かうところのみを。ジアスのカットインのシーンってなんか燃えてない周り普段着だから室内にいるでしょ。埃が舞っているのか部屋が燃えているのか。いざ我が部をこの戦場に示さん。行くぞ、足を動かせ。綱重と変わるって言っているのにね。大丈夫、そこめっちゃ敵固まっていますよ。綱重は下がった方がいいぞ。敵を退けるぞ。敵を消します。あ、下からもこう回り込むことができるのか。なるほど、鉄砲隊前へ進め。そっち方面は何をやっているんでしょう。藤実がやられそうだ頼りない息子だの。次はどのように。内家牧前か。ここで機動力上昇して逃げる。上州の大藩が戦ぶりを見せてくれる。みな我に続け。長野のじっちゃんが得意なのってしんがりとかの撤退戦と籠城戦が得意であって、ガチの野戦ってそこまで得意じゃないイメージだな。野戦では信玄に負けているし、あとは大部隊の指揮とか。狙い撃ってくれるわ。敵を消します。皆もよう戦った。嬉しきことよ。ああ、もう結局息子が頼りないから吉本さんが制圧。我が先方泣きそうな顔して略でもって決めてくれよ。いかがしましょう。あ、岡部厳しそう。3部隊も固まっているのか。もっと差し向ける場所があるんじゃないのかね。たまらぬわ。いかがしましょう。いざ進め。ご命令をくだされ。行くぞ皆の者。いざ進む。終わりにしてやる。これが俺の戦法よ。相模の獅子が行くぞ。燃えているよな室内。打ち合わせ大丈夫か。我が戦法今こそ受けるがいい。ここは激しい攻防ですね。出直してまいれ。姫野さん撤退。相手の兵力は6000。メイドの土産に持って行け。マムシ殿はそっちの城門だが、いいのかね。爪を木は倒したぞ。兵力こう進めるぞ。我が先そろそろ風魔小太郎は下がろう。今こそ受けるがいい。でも鵜殿も厳しいか。上州の大藩が戦ぶりを見せてくれる。みな我に続け。我が先方今こそ受けるがいい。あ、いたのね。街道一の弓取りが呼ぶ。飾りとでも思う。まあ戦ってはいないんだがな、吉本さん。いかがしたものやら。とくと見るがよいわ我が武略をな父さんは多分戦っていないんですよ。他の場所行った方がいいのにね。多分ね、そこバンちゃんでなんとかなると思うわ。兵力700でも多分うどんのは負けると思う。運が試される時ぞ。稲葉一徹破ったの。
らえ我が先鋒。ようやくか。土産に持って行け。式ゲージは十分だ。そろそろあれですよね、ですよね。で、氏真もそうそうそう。なんじゃと？氏真、彦五郎。撤退できそうにないよな。破壊して氏真壊滅。逃げれなかったようには思えないな。ただ我の向かうところのみを見よ。で、本丸に乗り込みました。風魔さんはこれ以上消耗すると、おだけが攻め込んでくることはないか、隣接していても。マムシが毒。いやというほど味わうがよい。混乱しながら我こそ今川義元めって言ってる。ちょっと混乱していますね、確かに。上州の王藩が戦ぶりを見せてくれる。みな。我に続け。上州の王藩さんがめちゃくちゃ頑張っている。混乱はしていないのか。やったぞ。敵を叩くぞ。ここでこの軍略でもって決めてくれよ。セリフなし。毒盛られて。飲み物に毒盛られて、多分舌がしびれて喋れないんでしょうね。さあ激しい戦。本丸の耐久も落ちていますよ。相模の獅子が行くぞ。ただ我の向かうところのみを見よ。素晴らしい。お、岡部が本丸制圧。もう本丸周辺大混乱に落ちているぞ。結構損害出したな。で、威風中。後続の部隊はいるから作戦継続はできる。うわ54,000。これは斎藤を倒した後、しばらく回復が必要だ。我らの勝利、世に知らしめる。いや、あんまり知らしめたくないな。損害でかいんだよ。あり得るのか。まさかな。信長さん強気だな。終わりから追われたのに。縛り上げておけ。忠節を尽くしますぞ。恩に切るぞ。じゃあ行きますか。手際よく城を奪おうぞ。もう特に城攻めとかは、しかも同様で出撃不可。どうかな。兵力が少ないところもいるな。岡部、じゃあ引きましょう。騎乗するぞ。もう戦はできないでしょうから、吉本さんも引かせてもいいか。いかがしたものやら。後続部隊もいるし、信友も引こう。城に戻るのだ。城を奪うぞ。ご指示。申し開きもあります。何、武田たまらぬわ。いいぞいいぞ。
スワと一緒。着手しようか。素晴らしい。みんな白攻めだ。何かな。35,000も要求するの？いや、いいけど、どうせ使うのは、朝日根康義の舞台だから、いいけど、もっと与えてもいいんですよ。どうも、使います？もっとあげるよ。そこの舞台も使うの？じゃあ、小山田さんも出すわ。大久保さんも出しましょう。めちゃくちゃだな。じゃあここも出しましょう。ほら、総兵力お味方65,000。みんなついてまいれ。超大盤振る舞い。上機嫌だわい。よしよし、八須賀小六が加わった。これは使いたいな。権限いたしたし。引き抜きとか時よりのりか。引き抜きはいいわ、どうせサイト落とすから。素晴らしい。陣を構えよ、戦の始まりぞ。さあ次はおらぬか。ちとよろしいか。朝廷工作もしているんですよ。役職か。おお、守護。本拠地の駿河にまだ近い。伊豆はちょっと土地的に狭いから、じゃあ三河守護いただきましょう。よかろう、許す。何、我々に従属していない国衆いたの？三河に。まあ一向衆とかいますものね。わかりましてござる。この城、氏康が落としたり。さあ、あと城は一個。あの城をいただきに行こうか。はは。上申いたします。お使いいたします。遠山掛崎はもういい年だから今加えてもな。斉藤さん、こっちに調略仕掛けている場合じゃないですよ。よしよし、名所再建も大丈夫。あらあら、慎んで受けたまわります。頑張って強行してるが大丈夫でしょうか。あー、友貞か。お指図願います。騎乗皇族って安倍さんか。硬いね。硬いとは言っても五詰め、米がね。いかがしたものやら。わしに従え。いかがしましょう。急ぐぞ。関口最近防げれてないですね、調略。事前に察知しましたっていう報告、しばらく私は聞いていないぞ。やりましたぞ。お耳に入れたきことが。さあ次はおらぬか。斎藤滅亡。逃がさん。加わるかな、道さんとか。うわ、もう忠誠秀光だけか。貴殿にわしを扱えますか。おー、稲葉一徹も侍大将ってことはもともと宿老クラスだったのか。あ、しかも全員入った。いや、ちょっと武田さんはかわいそうだから帰りましょう。嬉しきことよ。武田さん何しているの？オブさん
ろしいでしょうか。かたじけない。まあそら必要とされている分の、あ、でもこれ無理でしょう、すぐ取り返されるって。あっちこっち攻めてはいても1万6000動かせれるのか。うん、でもちょっかい出せれる兵力ってないし、宇都宮もすぐ取り返されるから無理か。李関係、お耳に入れたきことが。おお、高政か。これで斎藤家を倒して、あ、北畑生存している。織田家は変なところ、昇龍寺取っているのか。19000、朝倉が強大、武田は兵力増えないな。よし、じゃあ今回はここまでにしましょう。これまでのご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価お願いします。ではさらばだ。